しい3円をしっかりと守り抜けましたよね。はい、そして橋本今度はスピード、中野のスリーはどうか、来ました。津山奪ったが、北海道奪った、久原残り5秒、ロングに預けた、中野に預ける、スリーポイント、最後中野が決め切りました。クォーター終了間際決めてみせました。いかがでしたか。いや、ビッグプレーですよね。素晴らしい集中力でしたよね。その前にもフリースローラインでの2ポイントと、寺園からミラー、そしてもう一度寺園、津山とのマッチアップ、そして中野ワンフェイク入れた、スリーポイント来た、今日3本目、中野司決めてみせました。今日で上げてきてますね。そうですね、はい、もうインサイドを小さく小さく守って外に打たれる分には仕方ないというような、中野のスリー来ました。今日4本目、津山がしっかりと体を寄せる。そうですね、3円いいディフェンスですよね。はい、そして今度は中野来るか、5本目、来た、来ました、中野司。ラベナで来るだ、ラベナ、ラベナで来た、あそこは奪った、北海道奪った、ここで3クォーター終了のブザー、最後は北海道がよく守りました。トップの位置、橋本のカットイン、そこには出さず、中野6本目来るか、来た、6本目来ました。橋本は時間を使いつつ自分で行くか、そして右のコーナー、中野使った、誤算ですよね。いやいやいや、中野が今日は積極的に放って、これ落ちそうだったんですけどね、気持ち入ってましたよね、はい、見事なスリー、中野司。難しいシュートでしたけど、はい。